こんにちは、亀蔵です。はい、ということで、結構ね、冬眠明けしてきました。まだね、3月上旬なんですが、今年は暖かいですね。最近はもうポンプを回してなくてですね、冬眠してたので、なるべく静かな方がいいかなということで、こんな状態でね、滝の方は動いていないんですけど、水がね、グリーンウォーターで底の方が見えない状態なので、ちょっと今日天気もいいんで水を一回抜いてみようかと思います。結構ね、クサガメ以外も三つ指ハコガメも起きてきていますね。今年は展開が早そうです。で、寒の戻りなんかもあるので、冬眠明けしたからということで起こしまくっちゃうと、またね、寒い日が続いたりということもあるんですが、屋外でね、ずっと冬眠していたこの水生ガメについては、一回起こすような形になってもいいかなということで、今からですね、ちょっと水を抜いていきます。で、水の方はこのコックを回すと、抜けます。で、ホテイアオイ入れてたんですけどね、やっぱね、結構寒さで腐っちゃったりしたので、こうやってね、網ですくって、なんか肥料をホテイアオイ取ってですね、ハコガメゾーンに置いとくと、結構ダンゴムシがいっぱいくっついてたりとかしますよね。それをハコガメがまた食べると。今ね、こうね、うちにもいます、カブトニオイガメ。こちらもね、クサガメと一緒に冬眠してました。あちらは色変のクサガメたちですね。無事にこの辺も冬眠できてるかなと。皮膚病っぽい感じになるのも出てくることがあるので、これでね、水きれいにして、あとはしっかり甲羅干ししてもらってくれればという感じですかね。皮膚病チックになってるのもいるので、この辺はですね、しっかり甲羅干ししてもらって治ってくれれば。はい、ということで、ステンレスのフレームが作ってしばらく経ちますが、ステンレスなんで当然錆びないということで、こちらもたまには洗いましょうか。多少ね、こういう固定層の腐った葉っぱなんかもあるんですが、ここだとですね、排水口を大きくしているので、流せば出てくるという感じになっています。ということで、掃除しました。ちょっとまぶたが赤いかなっていうのもいるので、その辺はですね、この辺は大丈夫かな。でかいものですね。少しね、肉付きが落ちてはいるかなと。落ちてはいるけど、結構このサイズだとやっぱり重い。重いです。一番でかいクサガメもちょっとね、目のあたりが、この辺はちょっと甲羅干ししてもらって、良くなってくれればと思います。FRP の方もですね、見たところ問題ないようです。まだね、作ったばっかりに近いので、ここでおかしくなられても困るんですけど、冬眠うまくいけたんじゃないでしょうか。はい、一部ね、皮膚病になっているのがちらほらいるので、でもこの辺ぐらいだったらですね、軽度な感じなので、これで甲羅干しね、するようになれば、自然に完治しそうな、そんな感じですかね。
はい、じゃあちょっとレイアウトを元に戻していきます。ね、大体ね、一回ね、外すとどうやって置いてたか分かんなくなるんですよね。こうか。まあ、ざっとこんな感じで。で、これで水を入れていこうと思います。奥の方に寄ってくるようなサガメもいるので、ちょっと試しにね、餌もあげてみますかね。あげますね、これは。はい、まあ今年は冬眠明けが早かったですね。食べてます。だいたいね、冬眠明けした時にこんな感じでね、配合飼料を与えてみて、まあ、食べるようだったら、まあ、与えちゃうという感じですね。ほんとね、年々冬眠明け早いですね。もう桜ももうちょっとしたら咲いちゃうんじゃないかっていうね、暖かさなので、だいたいいつも入学式の頃に咲く桜ですけど、もしかすると今年は卒業式に咲いちゃうんじゃないかっていうね、そんな感じですよね。色変の大きい個体がよく食べてますね。まあ、お腹空いてたのかなと。ね、セマルの方ももう3月上旬で起きてきました。もう昔は本当ね、ゴールデンウィーク頃で冬眠明けだったんですけどね。まあ、ということで産卵ももしかすると早くなるかもしれないですね。で今ね、ミミズがいたので置いたらね、さすがに反応しますね。ということで、今年もですね、無事にクサガメたち、まあ、ちょっとね、皮膚病っぽいのもいましたけど、冬眠明けしてくれました。今年もですね、この池で、繁殖もね、行って、で、まあ、こちらのね、産卵場で、またね、たくさん卵を産んでもらえればと思います。続々とハコガメなんかもね、冬眠明けしてきているので、その様子もですね、動画にしていこうと思っております。それではまた次回の動画で、バイバイ。